すみません、僕外してなかったです。ちなみに母子球のイメージってどうですか？いろいろあると思うんですけど、足首が硬いと難しいですね。ああ、はいはいはい。前傾と軸、やっぱり左右差になっちゃう、前傾の場合で。僕はまあ、半分 OK、半分クエスチョンですね。絶対に母子球に乗れば真ん中に乗ってるのは間違いないんですけど、どうしても母子球だけで考えるとやっぱり重さって頭の上まであるんで、こうやって乗っちゃうことができないんですよ。母子球に乗りすぎちゃって上が不安定になってしまうと、それよりもやっぱりかかとをしっかりと沈めて足の裏全体がしっかりつく、その中で母子球を捉えてるっていうイメージとか、僕はイメージがあるから、足の裏ぴったりと完全にピタッとしてる状態から常に乗る、母子球に乗るっていうのが固まってくると、上がおのずと固まってくるかな。僕の解釈はその母子球です。はい、いろいろあると思いますが、ということで、ちょっと待って。いやー、もうスキー技術がいろいろありすぎて、ここが一番踏めるポジション。これ以上膝を中に入れたりとか、膝を中に入れなくても体を倒し込んで入れたりとかすると、要は下にしっかりパワーは伝わってないなので、分かんなくなったらすぐフループの姿勢をして外足のイメージに自分の体重を乗せる。で、この角度が一番いいポジションで、これを足を閉じて滑れば、これは基礎スキーになります。これからスピードが出て遠心力がかかるんで、この姿勢のまんま倒していく。ここからわざと膝を入れたりとか、体を倒してこういう上半身を倒して可動付けをするんじゃなくて、そのままの姿勢で遠心力がかかるから、そのままでやっていくのが、やっぱ一番いいポジションになります。なので、確かめるときはフループで外足に入れていきます。これ
絶対だと思う。その時にまあ母子球、僕はやっぱりすねをブーツの前にしてやる。上から乗るっていう感覚をちょっとここだけでやっていきたいと思います。なかなか最近のあの SHM とです。こういうので発動で乗ってしまうとお尻が回っていってしまう。椅子に座ったような状態でこうなってしまう と、テールに乗りがちになってターンがどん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 速くなってしまう。なので、ここは発動時に荷重バス重というのがあるように、この骨盤の位置、これが回ってくるとしたら板と垂直になってしまうと腰が起こっていってしまうので、ここをしっかりクロスするようにグッと、はい、常に骨盤も下を向いてます。これがターンの方向に向いてしまうと腰落ちがちになってしまうので、しっかり前に向いてます。そうですね、こうやって回ってって体こう向いてますよね。そこが腰の位置がこうで、このまんま向いてってしまうと腰が起こってます。それを板は向こう向くけど骨盤は下向けてます。なるほど、はい、そうすると絶対に外れないですよね。絶対に外れないというのをちょっと意識して、はい、そうするとまあ、コブの中でも速いターンになっても体をずっといいポジションで下へ下へ行くので、そこで一回回ってしまうと一回よいしょ戻してよいしょってなってしまうので、そこでスコーンと外れがちになってしまう。じゃあまず急なところまで移動します。足を踏むだけで勝てます。また僕チェイスされて5秒間隔ぐらいでどんどん出てきちゃって、ね、
はじゃあまたフルークでじゃあトレインで、はい、オリンピックの急斜面に行こうと行って、はい、じゃあ下からトレインで、はい、ゆっくり行きます。ボコボコですね。ボコボコですよ。これが今このぐらいに来ます。なので90度で斜面に90度結構難しい。棒の状態で90度だったら離れるんですけど、入った状態で90度ってじゃあどこなのっていうのが分かりづらいと思うので、僕はまあ、いろんな意味があるんですけど、この背中の角度が斜面にしっかり90度以上倒れているっていうのが理想かなと思います。こうなった時に斜面に対して90度こんなもんです。これでちょっと入ってるぐらい、ここって理想かなと思います。でよくあるのが体の曲がるポイントって膝と腰だけですよね。まあ、足首もあるけど、足首はまあずっとすねに乗っかってるので角度決まっちゃってるので、膝と腰の角度、これが膝全然入ってません、体曲がってますだけど前に行ってるっていうのも、これ90度以上入ってることになります。でもこれだと全然乗ってないですよね。つま先に乗っかっちゃって、逆に膝だけ入って体だけ起きてる、結構モーグルの人ってこういう人いますが、これだとやっぱりお尻が落ちがちになってしまうので、絶対に膝と腰の角度は一緒、はい、10あったら5対5でしっかりと曲げるポイントは一緒にしてください。でその中で、体が斜面よりも90度に倒れてるポジションを意識していく。なので結構かぶってても実はいいんですよ。背中がちょっとかぶっててもいいぐらいです。はい、なので、まあ、その斜度が急になった分、体をしっかり、前に倒してあげて、そこで外足のインエッジを意識してください。またじゃあストック上げたら5秒間だと。ずらしちゃってもいいので、ちょっとスピード抑えめで、でもしっかり乗れてます。ごまごまやからやっぱ引っかかりやすいですね。